電車の中は愛、リンゴ、周りの客。電車の中の愛、リンゴ、次はボだよ、周りの客。こいつら知能ないんか。あるから黙ってんだろ。お前が一番知能ないで。迷惑行為やめろ。独り言で草。誰も相手にしてくれなくて草。フードを被った謎の女、ゴリラ、ボソ。ラッパー。これやるのはシリアの帰りの電車だけにしとけ。電車で行ったのを尊敬する。ご飯って言って終わらすのがプロ。わめき散らした後急に黙ってすれ立てしてるのじわじわ来る。次は誰なのか言ってないから当たり前だろ。いや、扉とかコマとかいくらでもあるだろう。